私 140.7 で1万4000円。いや多いな。ニッチ 70.7 で7000円。109点なんで、はい、1万500円。パチンコだったら500円使って、はい、で103だから1万円から1万円ちょっとですね。こっからが勝負だから。いやほんとそう、ニッチ君がね今回の半分だけどキッズと出る可能性もね、ありますから。言うてビビたるもんね。あんま変わらないからね。分かる。まあでもなるべく使い切る前提で、はい、わかりました。残すとかあんま考えないで行きましょう。はい、はい。10周年記念ベストアルバム、10年目の夕闇にいざない漆黒のエンジェル発売決定。10周年を彩った楽曲を再録、そして新曲も収録予定。透明版ワンマンツアービューティフルティーンエイジャー開催決定。詳細は概要欄をチェック。さあということで、私が歌わせていただくのは G サダコラッキートリガーですね。ヘブン式ね、1万4000しっかり。カスタムは最初は一旦ノーマルでいこうかなと思ってます。でまあこの P サダコね、もうへそのサイズが2倍なんですよね。まあそれが今話題になってると。あ、このホコラチャレンジ早速ですね。今39分の1突破して、2分の1突破して、今17分の1、サダコ登場で当たり。これで今17分の1つけてれば、もう初当たりつけてるみたいな。まあでもそんな簡単ではないと思います。長いな、なんだこれ、大丈夫。あ、ダメだったっぽい。じゃあ引き続き打っていきましょう。ということで今回はこちらアズールレーンのラッキートリガー打っていこうと思います。僕は1万500円なんで、とりあえず1万円入れていきたいと思います。今回先バレ&ボタンブルブルモード、もうすぐ入ったのすぐ分かるように今回これでいきます。アズールレーンって結構なんか特殊ラッキートリガーなんで、まあ、もしかしたらめちゃくちゃいいかもしれない。とりあえず3000円通し目突入しました。リーチ来ましたね。まあそうだよね、そうだよ。仏台はこの素晴らしい世界で祝福、この素晴っていうのかな、最新台ということで、ラッキートリガーも入っているので打っていきたいと思います。で僕は1万円なので1万円いきます。これありながらこのアニメがどういうアニメか勝手に考察していきたいと思いますね。おー、レケソー、初のリーチですね。カズマ、カズマ人気者なのか、主人公なんじゃこりゃ。ガシベルの魔法の書みたいな。お店につけがあるんですけど、どういうこと。カズマお店につけ払いしてるってこと。とんでもねえアニメだなこれ。今日はハッピーちゃんでいきます。はい、1000円7000円ですね。ハッピーいきます。7000円じゃね、まずジャグラーで増やさないとどうしようもないもんですから。いや下克上したいね。2000円目いきましょう。先ロリ入れてみるか。 S 入賞じゃこっちか、17分の1の方か。あ、1先輩、お、5回戦2段32分の1。で、ここ、で、ここ、先ロリに、先ロリに入ってる。あ、あ、ダメだ、ダメっぽい、ダメっぽい、ダメなんかい。そうだから、お、来た来た、普通の保留で。そうそうそう、ここよ。 SSS 入れよ、入れよ。あ、危ない、あ、これダメっぽい、あ、ダメなんかい。めちゃくちゃムカつくわこれ。なんか仕組まれてんだろう、ちゃんと S に入んないようによ。はい、来ました来ました、来ました。あ、ブルってます、ブルってます、最高。いきますよ、いきますよ、いきますよ。覚醒ボーナスっていうのがラッキートリガーなんで、それをまず狙っていきたいと思います。僕ね、セイレンモードっていうのを初めて打った時使ってたんですよ。残り回数が隠れるタイプで完全告知なんですけど、ちょっとこれで打ちます今回も。ほら隠れてるでしょ。もうね、これがすごい緊張するんだから。
当てるよ、今日の俺は当てるよ。はい、来ました。ただこっからです。はい、来ました。1200発で来た。せめて5連ぐらいさせたいかな。ミルドのロスを知らない。おーおーおー、何、先バレ的な。どうなのこの演出は。どうなってる。その目に刻めばいい。おーおー、どうです。おい、おー、熱そう、なんか。おい、カズマ、お前次第だよ、お前次第。オーケー。何が何が何が。あ、もち赤いっすよ。どうだ。オーケー、未来達成。ワオワオワオ、3000円使って出ました。こっからよ、頼むよ。このスバゾーン、ここは50回か、時短が。なるほど。単発99分の1なんで、また出ると思うので、こっからまた頑張ります。おっと、5回転です。ありがとうございます、本当に。待って、バーむずい。これでレギュラーなんだね。この調子で頼むぜ。おーさす、15回転。またレギュラーだ。軽いレギュラー大事ですから。とてもいや、いつもったか、これ。90ゲーム。今回の連はないか。いやー、回転、はい、連ならずですね。ちょっとこの1000円だけで一回戦ってみようかな。この1000円でもう一回光らなかったら、やめにします。1万円、いってらっしゃい。4000円では当たらず。あれ、なんか、あ、起きた、やっとだよ。ここ大事、大事、大事っしょ、大事っしょな、マジでこれな、マジで大事、大事、2枚、赤やん、赤そう、赤そう、おー、いい。まず先輩しよう、まず先輩しよう、オッケー、いいなマジ大事。あ、やばそう、あ、やばそう、あ、あるあるある、オッケー、オッケー、オッケー、ある。でも、先ローリングしてないっすよ。先輩、なんだこれ。おー、怖い、怖っ。何出てきちゃう、これ結構怖いかも。あ、ボタンだ、押します。17分の1引けずってこと、これ。さあ、残り5000円、結構ピンチだぞ。あー、あれ、急にわけわからんとこで。あ、今シューキーよ、今シューキーよ、今シューキー、あるある、先バレ、先バレない。5点敗、動画が再生されれば SP リーチ8点。SP リーチに行かないこともあった。残り1500円だよ、やばいよ。転廃して、OK、あった。じゃあ、やっとだよ。あ、今、周期どうだ、今、周期どうだ。いや、最高だよ、来ました、ありがとうございます。こっちが最高です。1200発来ました。でも、みんなが見たいのは違うよ、覚醒ボーナスだよ。入れたいね、覚醒ボーナス。いけるやろ、いけ。
倒した。オッケー。うわー、振動すごい。オッケー。オッケー、行こう、こっからよ。お、オッケー、さっきより伸びたかったよ。オッケー、よし。オッケー。わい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 。あ、10ラウンドか。はいはい、10ラウンドですね、これは。ラッキートリガー入れてえな、確実に。150回転やばいね、150ですよ。1000円でだいぶ楽しめてますね。助かりました。181回転。レギュラーばっかだ。そろそろね、ビッグくれていいんですけどね。結果発表。ボーリングが現状1位。この順か。そうですね。じゃあどうします、誰から。上から。確かに確かに。じゃあ僕なんですけど、はいはい、まあスコアが140点だったので、まあ軍資金14,000円、はい、でパチンコ打ちまして、お、若干話題のあのピーサラコ、おー、ペソが2倍のね、でかいっすな、2倍のやつなんですけども、はい、総投資、はいはい、14,000円。お来週0円。あー、マジか。もう土直球負け、なんもなく、なんもなくだね。うわー、そうなんや。まあ、ちょっと羽物に近い要素があって、あんまりなんかこういろんな役物を突破したらみたいな感じだったんですけど、まあ最終段階まで行ったけどそこで引けずみたいな。はいはい。あー、隣のおばあちゃんは5万発出したんですよ。うわー、マジ0か20万か、やばいですよ。すげえ。暫定ビリですね。はいはいはい。暫定。まあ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 、はい、そうね。僕は、まあね、今人気の台と言ってもいい、アズルレン。ああ、まあ人気ですね。はい。座れないですか。ラッキートリガー、はい、打ってきました。はいはい。まあ僕1万500円あったんですけど。はい。投資が、4,000円です。おぉ、はい。4,000円。あ、じゃあもう、使い切る前提だったから、もう当たってはいるね。そうですよ。あの、打たせてもらったんですけど、はい、女と LINE してんの。違う違う、俺自分の、自分の、自分のさ、じゃあ自分の投資いくらだっけ。もういい、集中しろよ。もういい、投資いくらだっけ。って、そういえばと思って、まあ、収支、返ってきた分だけやっていきます。はい、返ってきた分が、はい、完全告知きました。いや、今顎外れるかと思っていた。え、言葉が取ったぞじゃなかったぞ。これワンチャン確定ボーナス入ります。来ました。さあ、とりあえず2000かな。もう一丁、よし。もう一丁、あざっ。マジでこれは最高だ。オッケー、来た。5000。ラスト1回、お願い。来た、6000。45,000円です。アズルレーンでちょうどラッキートリガー入りまして、12,000発。おー、出たね。はい、4,000円で12,000発の出玉を手にして帰ってきたんで、プラス45,000円で、残った分が6,500円足したら5万ぐらいですね。5万ぐらい。
やるね。1位ちゃんと毎回まあ暫定ね。本当にピン弾くより玉弾く方がうまい。ああなるほど、はい、逆だったっすね。ボーリングのボーリングの逆だった。じゃあいい良さでいってんじゃない、うん、そうですよね。なるほど。でもまあ僕2位ですからね。まあでもね、ニッチ君がまだ残ってますから。え、ゆもそう。私もいますね。負けてるな。飛ばすね。負けてるの俺も。でも、投資を確認してたってことは、全部確かにね。ないってこと。俺何も見てないもん。僕は1万円分。はい。ちょうどね。はい。投資額。はい。3000円です。おお、もう少ない。負けてるね、じゃあ。え、ちょっと何言ったか気になるけど、まあいいや、気になってるからね。戻ってきた。はい。金額が。はい。OK。ありがたい、ありがたい。おー、来た。おいおい、これラッキートリガーちゃう。ギター弾くクラッシュ。7つからで継続。7、頼むよ、7。5回。お、おい、逃げ。おい、7来た、継続。よっしゃ、来た。来てくれる、ありがとう。おー、ありがとう。一発で当たった。オッケー、オッケー、当たった。ありがとう、ございます。オッケー。3万500円。えー、おー、出したね。ちゃんと。でもこれ4万届いてないもん。届いてないです。ってことはもうまあ俺の払い戻しには届いてない。届いてないです、ね、じゃあ合計の手持ち額は、手持ち額っていうか合計が何千残してて3万7500円か。おお、はい、やるね。ちなみにそう、打ったのが、はい、このスバ。おお、このスバで当てた。いいね。寝台アマデジャの方だ。アマデジャ99分の1。あ、すごいね。そんな出た。いいな、うん、でも本当に打ったね。暫定2位。2位ですね、届かず。あぶねー。でも、なんかいいとこ出てるな。最後。でも、ちょっとでも当ててれば3位に。あ、まあ、まあ、そうだ、状況だから。そうそうそう。私、投資、はい、2000円ぐらいで、ぐらい。ぐらい。4回テカりまして、おい、ジャクラ。ジャクラだ。結果、ゼロでございます。ええー、いやもうびっくりした、マジで俺も。びっくりしちゃった。4回でかけゼロ。そう、一桁ゲーム連とかもして、全部レギュラーで。ああ、で、まあそこで伸びず350ゲームぐらい。ああ、なるほど。ハマっても全部。なるほどね。飲まれて。まあまあそうだよな。じゃあ同率ビリ。いやでもさ、溶かした額で言ったらトモヤ君が多いから。マイナス額で言う。マイナス額で言うともトモヤ君はもう負けだから。俺はボーリングで勝って。ね、ボーリングがうまいばかり。ばかりに上手にボーリングしただけ。そうそうそう。ボーリングしただけ。この曲の時でもスコア50点ぐらいでいい。50ぐらいちょうどいいかもしれない。あんま粘っても勝てないよな、チンコスロ。いや本当にそう。あー、なるほど。サクッとやらないとね。でも一番楽しそうでしたよ、遊戯姿は。いや面白かった、あれ面白い。あれやっぱその中に入った、入るか入るかみたいな。俺の後ろが切ったって、なんか台の後ろが貞子だったから、俺の後ろだからやっぱ一番楽しそうだった。いえ、まあまたスポーツかけるギャンブル、あー、まだなんかあったら送ってください。はい、よいしょ、よいしょ。東名阪ワンマンツアー有機フルティーンエイジャー開催決定。東京6月14日ゼップ新宿、名古屋7月18日レニーリミテッド、大阪8月23日ビッグキャット。詳細は概要欄をチェック。楽しいこと好きな全員集合。